どうも、ボタニカリスティクスです。今日はね、行ってきましたシリーズになります。前からやりたいと思ったんですけど、尾崎フラワーパークさんに行ってきました。はい。尾崎フラワーパークさんは東京都練馬区にあります。電車で行くとね、最寄り駅は武蔵関からですね、少し歩くかな。車で来る場合は目白通りをずっとまっすぐ行きます。新青梅街道かな。新青梅街道沿いにありますね。建物自体はね、スーパー、サミットなんですよ。そのサミットの建物の一角が2階のフロアが全部なんですけど、尾崎フラワーパークになってるんですけど、あと外か。車で来る場合はね、その駐車場が、サミットの看板が出てる建物の屋上か、その建物の西側にある立体の2階建ての駐車場があるんですけど、そこに止めることになりますね。で、その、どっちの駐車場だったとしてもですね、左折で入りたいんで、立体の駐車場の方からトライしていって、そこが満車だったら、屋上の駐車場の方に、お店側に、店の前を通って回るっていう感じなんですけど、僕ね、ちょっとここ注意してほしいことがあって、その立体の横の駐車場が満車だっていう場合とか、あるいは立体駐車場に止められた場合で、その帰る時とかに左折して出て、最初は T 字路みたいになってるところ、交差点なんだけどね、実は。その新青梅街道を左折することになると思うんですけど、それでね、店の前を通ることになるんですけど、ここのね、停止線から横断歩道までの距離がやたら長いんですよ。なので、ギリギリで左折して曲がった人は、その横断歩道が青になって、もう歩行者が渡り始めないかっていう、ちょっと注意して走った方がいいと思いますね。これはね、歩行者の方も同じなんですよ。歩行者の方も同じように注意してほしいんですよ。車がね、まだ来るかもってね、本当に思った方がいいです。なんかね、すっごい距離があるんですよ。で、これね、道路構造上の、不具合ですよね。もうバグですよ。僕ね、過去にちょっとね、ヒヤッとしたことがあったんですよね。今回も、外からね、写真を、尾崎フラワーパークさんの写真をちょっと撮りたくて、反対側のね、歩道に出て、引いて撮ってたんですよ。まさにね、そんな状況に僕言い合わせましたよ。歩行者が青になったから歩こうとしたら車がブーンって横から通ったみたいな。それを目の当たりにしたんで、やっぱここは危ないんだなと思って、ちょっとこれは言いたいなと。でさて、この、尾崎フラワーパークさんなんだけど、都内でやっぱ一番って言っちゃっていいんじゃないかな。そのお店の大きさもそうだし、センスもそうだし、取り扱ってる量、種類もそうだし、あとはやっぱりね、影響力っていうか発信力。これも含めて都内で一番なんじゃないかな。日本の観葉植物界に与える影響とか貢献とかは計り知れないと思いますね。行く前にね、見るものなんだけど、一応ね、ホームページに入荷情報っていうのが載ってるんですよ。これ見て、あれ入れたんだ、あれ欲しいって言って行くっていうのは、一つのね、ここの使い方、尾崎フラワーパークさんの使い方でもあるんですけど、ただね、やっぱりみんな見てるみたいで、僕ね、入荷情報を見て、じゃあちょっと今度行こうとか言って、行ってももうないんですよ。回転が早いっていうことですよね。それだけ多くの人が来てるっていうことだし、その入荷情報もチェックしてるってことなのかもしれないですね。今回行ったタイミングが夏の 20% オフセール期間中だったんですよ。始まって2日目なんですけどね。これがね、8月の16日まで、16だっけな、までやってるんですよね。なので、やっぱね、混んでました、いつもよりは。レジの前に並ぶ人をね、案内する表示が床に貼ってあるんですよ。ここ並んでくださいね、みたいな。こういう風に並んでくださいね。でこれがね、すごいね、レジからすごい離れたところまでね、表示されてるんですよ。要するに、それだけ長蛇の列ができるってことが想定されてるんですよね。僕ね、最初見た時これ引きましたよね。ここまで並ぶのみたいな。無理無理と思って。なんかもう、昔の東池袋大正圏みたいな感じでしたよ。昔の話すんだって。今で言うと、じゃあなんだろうね。万内食堂とか。で、僕結構ね、回数重ねて行ってるんですけど、なんだかんだでね、そんなすごいね、並んだっていうことはないんですよ。行く時がいつも変な時行ってるからっていうのもあるかもしれないけど、ただね、今回 20% オフセールっていうこともあって、割と並びましたね。すごい後ろってことじゃないけど、こうレジの前に水槽とか並んでるんだけど、水槽の後ろぐらいかな。そのぐらいから並び始めたって感じ。今までで一番並んだかもしれない。もう遅かったのかな？もうね、なかったですね。いや、あるんですよ。めっちゃくちゃあるし、いろんなのあるし、これからも話すけど、めちゃくちゃあるんだけど、ちょうど欲しいのがなかったって感じ。ピカスに関してね、その手頃な価格帯のものがなかったんですよ。ちょうどいいサイズ感のところがごっそりなかったって感じ。3号から5号とかね、ちっちゃいサイズのものはありました。一方で10号以上のすごいでかいタイプのピカスたちもありました。このね、6、7、8ぐらいのちょうどいいサイズ、僕が一番好きなサイズね。このサイズのピカスがごっそりないっていう感じでしたね。一部ありましたけど、少なかったんですよ、すごい。やっぱね、このサイズ人気なんでしょうね。
20% オフセールっていうこともあって、チャンスと思ってね、多分ね、みんな来てね、買ってっちゃったんですよ。それでないんだと思うんですよね。特に1日目とかはあったんじゃないですか？わかんないけど。もう全部持ってかれちゃったみたいな。今回ね、のんびり来たっていうのもあるんですけどね。夕方ぐらいに来て、最後まで閉店までいたって感じ。レジもね、一番最後でしたね。っていう感じだったんで、この日という意味で遅かったのかもしれないですけどね。そんなわけでね、この尾崎フラワーパークさんもみんな来るっていうことなんですよ。でね、お店の外はお花のコーナーなんですよ。中入ったらドライフラワーのお店とかあるんだけど、1階、階段ちょっと下降りて、地下1階、これがね、スーパーサミット。食品が並んでるって感じ。僕らは尾崎フラワーパークさん行きたかったらエスカレーターを登る。2階が尾崎フラワーパークさんなんでエスカレーターを登るって感じです。なんで入ってすぐエスカレーター登ってって感じ。で、そうするとエスカレーター登るとですね、目の前に特設コーナーみたいなのがあるんですよ。ここがね、普段ね、有名なナーセリーさんとかを呼んで、特設ブースみたいなのを作ってやるところなんですけどね。うまくやってますよね。もう上がったらそこにバーンと。一番最初の入り口。ここがね、特設ブースみたいになってるんだけど、今回は20% オフセール中っていうことで、全体的なね、イベントじゃないですか。なので別にここが特別なことやってるっていうブースにはなってなかったですね。ただ、アンスリウムのとんでもない高いやつ、20万みたいな、が置いてあったりして、やっぱりね、入り口をね、堂々と飾ってましたよ。僕らフィカス好きは、エスカレーター登って、右曲がって、でさらに右曲がる。そうすると、大型フィカスの、コーナーがドーンとすごい広いんですけど、あるって感じ。今回はアムステルキングが特に多いっていう印象でしたね。アムステルキングのいい樹形のものっていつも尾崎フラワーパークさん絶対用意してるんだけど、今回ちょっと数が多いっていう感じがしましたね。売れ残ってるってことなのかな？ちょっとわからないんだけど。でもね、何でもありますよ、本当に。レアフィカスも普通な顔して置いてあるんですよ。手が出ないね、すっごいでかいやつとか、そういうのは抜きにして、今回置いてあったのは、フィカスリツコとか、ティーダとか、インドボダイジュの大きいやつ、結構ね、これ7号ぐらいのありましたね。とか、シュタシオンのフナシとか、ジャワゴム、ベルベット、ストリクタ、マクロフィラ。あんまりその小さいお店で置いてないようなものが、たくさん並んでる。これはね、尾崎フラワーパークさんいつもこんな感じですよ。お店が大きいんで、レアフィカスばっかり置いてるっていうわけじゃないんですよ。なんていうか、このね、お店の大型のコーナーは、レアとかレアじゃないとか、そういうね、もう境目がないんですよね。ウンベラータはたくさん売れるから、たくさん用意しておきましたとか。そういうんじゃないんですよ。ウンベラータ一つとっても、その樹形がいいものが、厳選されたものが置いてある。他のレアフィカスとね、同じ数だけ置いてるみたいな感じかな。小さいお店だとね、これ一本あったら、このお店にこれあったとか、もうそのお店の印象づけるようなフィカス、大型のね、これ目引くなーみたいなのあるじゃないですか。ああいうのが普通な顔してポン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 って並んでるって感じなんですよ。で、このお店のいいところは、その経験者しかわからないとか、そういうことがないことですね。初心者も玄人の人も同じように楽しめるっていうのが、この店の良さだと僕は思ってますね。誰でもテンション上がりますよ、ここは。僕はね、この日はね、大型のフィカスじゃなくて、レジのね、裏側のあたりなのかな、位置的に言うと。金魚とかね、ピラニアの水槽とかがあるあたりなんだけど、入り口から入った側から見ると、コウモリランとかがいつも置いてあるコーナーがあるんだけど、その裏側ね、その裏側のところにちっちゃいフィカスが並んでるコーナーがあって、それこそね、ベンガレンシスとか、カシワバゴムとかね、ジンとか、そういうのがね、全部ね、フィカスとしかついてないような、ガーッとたくさん置いてあるところがあって、で、そこのね、一角に、花井園芸さんの鉢が置いてあるコーナーもあってさ、そこでね、ペティオラリス、すごいいいのあったんで、それ買って帰りましたね。このね、ペティオラリスが恐ろしくいい形だったんですよ。なので、これより先行してね、フィカス紹介シリーズの方でね、取り上げさせてもらったんで、そちらの方もぜひね、ご覧ください。あとはね、今回ね、すごい久々の訪問だったんで、またね、配置換えがされてましたね。特にね、違ったのは、いつもね、鉢が並んでるところがあったんですよ。大型フィカスのさらに奥、ちょっとね、上がったところなんだけどね。そこがアガベとか、サボテンとか、コーデックスのコーナーになってましたね。マニア好みのエリアになってましたね。今流行ってるんでね、このジャンルのコーナーってどこのお店もちゃんと整備してますよね。で、尾崎さんも例外なくって感じですね。サボテンはね、一部ね、外の花のコーナーにもあるんで、サボテン好きな人はね、そこだけじゃなくて外も見た方がいいですね。っていう感じですかね。で、あとはね、やっぱ今回ね、閉店間際までいたんで、最後ね、閉まっちゃって駐車場まで行けないみたいな、そんなアクシデントがあったんですよ。それね、お店の人がね、開けてくれてね、案内してくれたりとか、ね、すごくね、感じもいいんですよ、このお店。なのでね、初心者の人もぜひね、気軽にね、足を運んでみてほしいんですよ。まずね、買いたいものがなくても、一回ね、行ってみてほしいですね。すごく楽しいんで、植物園行くような感覚でね、楽しめると思いますよ。っ
日はそんな感じですかね。前からね、ずーっとやりたかった尾崎フラワーパークさん、はい、行ってきましたという報告の動画でした。今日はそんな感じですかね。はい。ではまた。